こんにちは、マスミです。本日はプロンプトエンジニアやプロンプトデザイナーにとって非常に重要な概念であるチェインデザインについて解説します。この動画を見ることでプロンプトエンジニアとして稼げるようになるための重要な概念を理解できるようになるでしょう。プロンプトエンジニアについてまだ知らない方はこちらの動画を先にご覧ください。それでは本題に入ります。チェインデザインとは複数のプロンプトのつなげ方を設計するプロセスです。ここでいうチェインとは複数のプロンプト入力をつなげた鎖のようなオブジェクトです。例えば先日私が解説したエンジニアがかまいたちさんの AI 漫才を本気で作ってみたという動画内では次のように AI 漫才を生成しています。まずスクレーピングしてきたこれまでのネタの字幕情報からかまいたちさんの芸人としての特徴を抽出します。そして各ネタの状況、オチ、面白い理由、口調を抽出します。さらにこれらの特徴量を用いて新しいネタの状況、オチ、面白い理由、口調を生成します。そして最後にそれらの特徴を用いてネタの原稿を生成します。これら一つ一つの処理をどのようにチェインとしてつなげるかをデザインすることをチェインデザインと言います。私が紹介した方法以外にもレゴブロックを組み合わせるように何通りもチェインのパターンは存在します。そのためこのチェインをデザインする自由度は非常に高く AI に理想の出力をさせるためには専門的なチェインデザインのスキルが求められます。ちなみにこのチェインデザインの概念自体は私がプロンプトエンジニアの仕事を何個もしている中でこのスキルの重要性に気づき一般化した概念になります。現状私が調べた限りこの概念を説明している論文は見つかりませんでしたが、とてもシンプルな概念なため類似した概念を別の言葉で提案している学者もいるかもしれません。チェインデザインはプロンプトデザインと同じぐらいプロンプトエンジニアやプロンプトデザイナーにとって重要なスキルです。ここで言うプロンプトデザインとは一つのチェーンにおけるプロンプトの文を設計するプロセスのことです。プロンプトの品質が出力の品質に大きく依存することは説明するまでもありませんが、複雑な問題を解く場合は単純な問題に分解をしてそれらの回答を適切につなぎ合わせていくことで品質改善ができるためチェーンデザインが重要になります。今後モデルの表現力や入出力可能なトークン数が拡張されていくと、これまで単一のプロンプトでは解けなかった複雑な問題が解けるようになるかもしれません。しかし単一のプロンプトよりもチェーンを用いた方がより複雑な問題が解けるため、チェーンデザインは廃れないスキルであり学んでおくことを強くお勧めします。ではチェーンデザインはどのように学び習得すればいいのでしょうか。私が考えるチェーンデザイン力を上げるために重要なスキルは次の3つです。1つ目のスキルはドメイン知識です。ドメイン知識とは特定の領域の専門的な知識です。解こうとしている問題に関連したドメイン知識を身につけることで良質な回答を生成するチェーンを設計できるでしょう。例えば先ほどの AI 漫才の例を説明すると、ドメイン知識を持った芸人さんが実際にチェーンをデザインすれば、もしかしたらボケとツッコミの喋る量の比率や前振りなどの特徴量が重要だと考え、それらを抽出するチェーンをどこかに挟むかもしれません。2つ目のスキルは DEI 力です。 DEI とはダイバーシティ、エクイティ、インクルージョンの略で、簡単に言うと多様性を受け入れて認め合う力です。良質なチェーンを作るためには創造性が求められます。そのため多様な人との協力が必要不可欠です。具体的なアクションとしては、他者を理解し認め受容し、お互いの強みを生かし合うようにチームワークをしましょう。3つ目のスキルはグリッド力です。グリッドとは粘り強くやりきる力です。グリッドとは次の4単語から構成されます。1ガッツ度胸、2レジリエンス復元力、3イニシアティブ自発性、4テナシティ執念。1回作ったチェインデザインでうまくいくことは少ないため、粘り強くさまざまなことを試し続けることが重要になります。努力してグリッド力を身につけることは難しいと感じる方もいるかもしれませんが、そんなことはありません。より具体的なアクションは以前の動画で詳しく解説しているため、そちらをご覧ください。以上、本日はチェインデザインについて解説しました。もっと学びたいという方はこの動画以外にも様々な教材を YouTube と公式 LINE で発信しているため、ぜひチャンネル登録、友達追加お願いします。ではまた。